はい、どうも皆さん、こんにちは。はい、ね、マイクを、やっと購入することができました。はい。何を購入したかの、というと、こちらです。はい。ミュートマイク2プラスというものです。これ、セガかなとかなんか言うね、ものなんですけど。はい、今までね、こちらの、こういうね、安物の、まあ、1000円以下の600円くらいかなのなんかね、マイク使ってたんですよ。で、ちょっとあの、ファミコンリミックスとか今実況やってるじゃないですか。それやっててもね、途中で音がなんか急に切れたりとか、あと声が小さかったりとか、いきなりザーって入ったりとか、ま、いろいろ不具合あったんで、やっぱ安いんで、まあ、これ5000円したんで、ま、ね、こちらの5000円のものを買ってきました。でちょっとね、これ心配なんですよ。はい。本格カラオケとかね、これカラオケ用のマイクなんですね。カラオケ用のマイクなんで、まあ、なんでこんなもん買ったかというと、あのこれ、うるさくないんですよ。ミュートマイクっていう感じで。まあ、うるさくないっていうのは変だね。カップがついてて、それで、自分の口にはめて、そうすると、全然周りに響かないみたいな感じなんですけど、やっぱなんか実況ね、静かにやりたいと思ってるんですよ。やっぱなんか自分の声が、実況しながらね、部屋の中に、声が響き回るのもね、あんま好きじゃないんですよ。まあ、なんでね、こういうものを見つけたんで、購入してみました。やっぱ心配だったんでね、レビューとかいろいろ見てたんですけど、まあ、レビューもなんかカラオケやりづらいとかしかなんか書いてなくて、で、知恵袋でも質問したんですけど、誰一人答えてくれませんでした。うん。観覧はされてるんですけどね。やっぱこの商品あんまり買ってる人はいないのかな。まあ、でも、Windows 対応とか、PC にも対応とか書いてあるんで、まあ、多分大丈夫なのかなと思う。思いますが、はい、まあ、心配ながら開けていきたいと思います。さあ、Amazon で購入しました。もちろんここで開くのかな。はい、開きました。お、でけえ。これがカップか。はい、セガから。あ、大丈夫かも。これか。これがカラオケの用なんか。これがカラオケで、これもこれいらない。俺カラオケなんて見せしない。バイバイ。はい。これだ。これが、これマイクだ。おー、かっけえな。あ、これだけでほら、マイク使えんじゃない？これ対応してるかな？あれに。ちょっと心配だ。対応しなかったら俺5000円バーじゃん。もうやだよ。一応さんが。はい。お、でけえ。あ、これがカップか。おー。なるほど。で、これを何？入れてるということ？待って、入れる前に、そう焦るな。まずは、これを外そう。そして、これを入れる。あれ、入んね。よし、入った。お、これでこうか。お、じゃあちょっとこの中に口入れてね、喋ってみたいと思います。あ、今この声です。この声でだんだん近づけていきます。はい、聞こえますかね。お、全然響かないですね、周りに。で、だんだん入れていくと、はい、こんな感じです。今聞こえてましたか？全然響かないですね。はい。で、ここも中がガーゼで、まあ、覆われてますね。はい。あー、うわー。はい、こんな感じです。果たしてこれが対応しているのか、してみる、いるのか。で、ちょっと待って。はい、ちょっと投げちゃった、さっき。はい、投げたけど、はい、拾ってきました。こちら、これはね、ちょっと、まあ、一応買ったんでね、まあ、見ていきましょうか。一応買ったものは見なきゃね。はい。本格カラオケサービスとかね。なんかソニックがマイク持ってます。まあ、一応ね、念のために見ていきましょう。まあ、これスマホでなんかカラオケとかできるらしいですね。はい、こういうもの。これは、まあ、開けなくていいかな。別に目的なものじゃないんで。はい。なんかこういうものがついてます。そしてこれ。お？あ、これ両方端子のやつじゃん。この。これが、これ、ね、マイクロ USB かよ。と、USB か。の端子。これ充電用かな？この端子はいっぱい持ってるから開ける必要ない。
これは何使うんだろうね。ここから入れて、わかんねえ。まあいいや。はい。まあこういう、これはまあ別にね、開けません。まあこういう紹介です。こういうものが入ってました。まあこれは多分使わないね。カラオケ別にしないし、そんな好きじゃないから別に俺はカラオケはね。私別にカラオケ好きじゃないから。はい。で、ちょっと待って、これが本当に刺さるのかね、ちょっと見ていきたいと思います。はい。ここにゲームレコーダー HD2 があります。はい、これはね、まあ結構じゃないね。まあ最近の前の動画に説明したあれです。はい、見てない方は見てください。さあ、さっきのこのマイクのね、やつ対応してるか、刺してみたいと思います。ここにね、マイク端子があるんですね。さあ、刺してみましょう。刺され。おし、刺さった。刺さった。これで大丈夫かな？多分使えるね。はい。いや、別に電源はつけなくて。刺さったんで多分使えると思います。はい。まあ、刺さったんでね、多分使えると思います。ね。よかった。刺さって。刺さったからには使えるでしょう。はい。ということでね、これから実況はちゃんとできるかな？このマイク使って。まあ、もしね、これ使ってて、なんか、声がこもってるようなら別にね、これ外したってまあ、別に、できないこともないんでね。あ、ここになんかオンオフってあるんだね。オンオフって。はい。まあ別に外してやったってまあ、大丈夫なんで。ね。はい。ということで今回こちらのね、ミュートマイク2プラスというね、なんかカラオケとかいう回だったんですが、まあそちらを Amazon の方で購入していきました。ということでね、今回これで終わりにしたいと思います。では皆さん、さよなら。